この大栄翔は平成の5年生まれでして、今年が年男ということになります。大栄翔、その年男ということで、年男の今年にかける意気込みをこの大栄翔に場所前に聞きました。ご覧いただきましょう。年男の大栄翔です。今年は幕内上位に行けるよう頑張ります。今決意にもありましたけれども、今場所十両に下がってしまった大栄翔、先場所下がってしまった大栄翔です。ご覧のように関取以上では昭和56年生まれの年男里山、そして平成5年生まれが幕内の逸ノ城とこの大栄翔という、この3人が今年の年男です。そして対戦相手は旭秀鵬、今場所怪我などもありまして十両に下がった旭秀鵬です。踏み込んでいったら旭秀鵬、はたきが決まりました。はたき込み旭秀鵬の勝ち。ただはたき落とした後に首をひねった旭秀鵬。年男初日は黒星大栄翔です。今日の解説は旭秀鵬と同じ友綱部屋の部屋付きの元関脇旭天鵬大島親方ですが、場所前から元気でしたよね。そうですね、3年稽古してましたけど、また何日か前にこの右腕痛めたんですよね。右腕、はい、あら、この右の二の腕あたりですか、はい、あら、でどうしてもやっぱこういう相撲になっちゃうと、以前のね、突っ張って回し取って前に出る相撲がなかなか思い出せないし、はい、どうしてもはたきたくなっちゃうんでね、まあ、今日はたまたま相手がそこにはまったんですけど、はい、去年の暮れの横綱審議員の総見とかですね、あるいは場所前の様子とか結構ね好調だ。そうなんですよ。だからまた今場所かなと思ってた。3日ぐらい前にこの右腕痛めたんですよね。本当この人怪我が多いんですよね。なんでしょうね本当。少し長持ちの得点法の何か秘訣を。そうですよね、爪の赤をというとちょっと今の時代語弊があるかもしれませんけど、今年はねいろいろちょっと一緒にいろんなことを教えながら行きたいと思います。本当そうですね、